第9の四角の中に生きる。最近ね、洗濯にこう柔軟剤を使うようになりましたね。なんかいい匂いのやつね。そしたらですね、あのパンツとかパッチとか、なんかああいう化繊なんですか、ああいうものがものすごくいい匂い、ずっとね、麺とかはそこまでじゃないですけど、ずっといい匂いなんですよ。だから下半身いい匂いなんですよね。下半身がいい匂いの男です。今日、あ、これ今ね、あれなんですよね、ちょっとモードがね、あの、インテリジェンス、なんたらモード、あのクリエイティブコントロールモードの間違いですね、はい、のトイポップっていうね、あのエフェクトのそのなんだ、なんかそんなんなんで、ちょっと変ですね。ちょっと戻しますね。はい、戻りました。今日はね、内勤前仕事終わって、帰ってきてたらね、なんか明るい建物あるなと思って、すんげえ明るいなと思って、もうなんか胸が締め付けられるぐらい明るいなと思って、洋服の青山、久々に見ましたね。なんかね、最近ずっとルートがね、ルートの関係で洋服の青山を見ることはなかったんですけど、やっぱ明るいわ洋服の青山、洋服の青山明るいわ。その後走ってたら、今度はね、軽トラック向こう走っててね、追い越し車線、真ん中の車線、3車線なんですけどね、片側こう走ってて、あの左側に用事があったんで、コンビニ寄ろうと思ってね、こう真ん中の車線走ってる軽トラをこうね、追い越す形でこう車線変更して、ハイビームなんですよね。すんげー明るい、明るさのダブルパンチでしたね。ショッキングブライトネス、あ、ブライトネスって合ってるのかなね、あのね、特に何もないですね。なんか異性らしいことも、今日は特に持ち合わせないですね。暑いな、なんかすんげえ暑い、汗すんげえ出てきた、汗だね、もうびっしょびしょだ、うわ、なんだ、ストーブすんげえ熱い、ストーブが熱すぎてね、こう持つ、びっしょびしょですよ、汗でびっしょびしょ、大げさに言ってますよ、また大げさに言ってますよ、こんなちょっと汗が出てきそうなぐらいですよ、大げさに言いますでしょ人は。前にも言いましたけども、人はこう、なんかあると、なんかっちゅうと大げさに言うもんですでしょ。だから私というやもめはそれにあやかりまして、ね、大げさに言ってるわけですよ。だからまあ、あやかりや長介ですよね。この時、今この時、私というやもめはあやかりや長介です。ダメだこれ。なんか効果音入れておきますね。
まあ、入れないかもしれないですけど、まあ、入れないな、うん、ダメだこれ、うん、ね、いてて腹筋つった何もないですよ ね、まあ、ね そんなんですよ今日は何にもすることないです。何も食べないし、何もこう遊んだりしないし、いや、あの編集めんどくさいやつがあって、うん、まあ例のタコをあげるやつなんですけど、あの今日もうねちょっとねもうサボ編集サボっちゃおうと思って、でもう撮って撮りっぱなしのね、ほとんど編集しなくて済むようなのを撮ろうと思ったんですけど、何にもなかったね、何にもないぞ、うん、なんかないかなと思って尻かきながら考えてたんですけどね、ね、ずっと尻かきながら、もうずっと尻かいてたから、うん、なんかお尻から血が出てきちゃって大井さんに言ってますよ、うん、2回目、本日2回目大井さんに言ってますよ、血なんて出てません、うん、プリッとしてます、血が出てない代わりにプリッとしてます、ね、まあいいか、何かこうねしたかったんですけどね、何にも出てこなかった、何も用意できなかった、まあね、お風呂入ってきます、まあじゃあまあじゃあじゃあよいしょ、ダメだこりゃ、初めてやりましたよ、もうちょっとね、こうベローンっつって、もうちょっとこうね、デフォルトでこうなったらいいのにね、こういう唇になったらいいのにね、ね、なんかお得じゃないですか、分厚い方がね、うん、いい加減にしときます。まあじゃあ、まあじゃあ、じゃあ。